ケロ、今日は森の奥の方まで来てみたケロ。とてもすがすがしい気持ちになるケロ。こんな綺麗な湖があったならもっと早く来たらよかったケロな。ケロケロ、あそこに誰か先客がいるケロな。ところで何をしてるケロ？オイラと一緒に歌の練習をしないかケロ？な、何ケロ？ケロ！あ、なんで急にこいつ襲ってきたケロ？ケロ！どこまで追いかけてくるケロ？どうなってるケロか？ケロ！こんな時こそ歌を歌ってこいつを沈めてやるケロ。カラスなぜ泣くの、カラスはやばい。ギャー、聞いてないケロ。おかしいケロ、魔女っ子にはこの歌で聞いたはずなのに全然聞かないケロ。なんなんだあいつはケロ。また来るケロ、ここから早く逃げるとやばいケロ。ケロ、やっと泉の場所から出てこれたゲロ。でも一体何なんだあいつゲロ。どうしてオイラの歌があの変な馬には聞かなかったゲロかな。マリオ大変ゲロよ。どうしたヘケット君。森の奥の湖で変な馬に襲われたケロよ。変な馬？一緒に歌の練習しないって声をかけたらいきなり襲いかかってきたケロよ。君コミュ力無駄に高いな。とにかくせっかく綺麗な湖見つけたのにこのままじゃあいつに襲われるから近づけないケロよ。で君は襲われてどうしたんだい？あ、そうそう、それで前回魔女っ子に歌った7つの子を歌ったらそれでもすごい勢いで襲いかかってくるケロ。どうしたらいいケロ？そうだね、何か気持ちを落ち着かせたいという時はなだらかな曲だだったりゆったりな曲を歌うのがいいかもしれないけど、もしかしたらその変な馬というやつにはそういう曲は合ってなかったのかもしれないね。ケロ、どんな曲を歌ったらいいのかなケロ。せっかく湖で歌を歌うんだから静かな湖畔という曲を歌ったらどうかなケロ。静かな湖畔、どんな曲ケロ。静かな湖畔の森の影からもう起きちゃいかがとかっこがなく過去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 ケロ、オイラも歌ってみるけど。静かな湖畔の森の影からもう起きちゃいやだとかっこがなく、もうだいぶ違うなケロ。湖畔じゃないし湖畔な。湖畔ケロ、もう起きちゃいかがとかっこがなくなケロ。もう起きちゃいやだとじゃないけどな。静かな湖畔の森の影からもう、ちょっと待ったちょっと待ったケロ。何事ケロ。今癖がすごいケロ。癖、この曲を歌うときに大事なのはだな、スタッカートで歌うということだな。スタッカート、何ケロ。スタッカートって短く一音一音をはっきり歌うという歌い方だケロ。静かな湖畔のじゃなくて静かな湖畔のこう歌ってごらんケロ。一個ずつこう飛び跳ねる感じケロな。静かな湖畔の森の影からもう起きちゃいかがとかっこがなく過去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 。どうケロ。もういい感じだ。よし、じゃああの変な馬にこの歌で勝負してやるケロと言いたいところなんだけど、またもし襲ってきたら恐ろしいからマリオもついてきてほしいケロ。君たちの喧嘩に僕が立ち入るのもどうかと思うけど、まあ様子を見るだけだったらついていくとしようケロ。そう来なくちゃケロ。やい変な馬、一体どこに行ったケロ。オイラが歌でリベンジしに来たケロよ。さあ熱いバトルを繰り広げようぜケロ。バトルではないけどな。ケロ、現れたケロな。こいつはまさかケロ。オイラと早く勝負しやがれケロ。オイラの練習の成果を見せてやるケロ。口の奥を開けて喉を開けてお腹に息を吸って歌うケロ。
静かなご飯の森の影から、もう来ちゃいやだと格好がなく、過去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 ギャー食べてろ。おかしいけど、オイラ一生懸命歌ったのに全然あの変な馬に通用しないけど。ペケットくんケロ、君歌詞がご飯とかもう起きちゃ嫌だとか間違ってるぞケロ。あと一音一音をスタッカートではっきり丁寧に歌ってみてごらんケロ。忘れてたケロ、やってみるケロ。やはり変な馬、もう一度オイラの歌を聴いてみろケロ。静かな湖畔の森の影から、もう起きちゃいかがとカッコがなく、過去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 ケロ。襲ってこないケロ、うまくいったみたいケロな。いやあ、オイラの熱い気持ちが伝わって本当に良かったケロ。でもどうして七つの子じゃダメだったケロかな。七つの子は人の気持ちを沈めたり優しい気持ちにするような歌だからね。この子はもしかしたら君と楽しく遊びたかっただけなのかもしれないねケロ。まあ要するに君の歌がお気に召さなかったってことだなケロ。しかし珍しい種族に出会えたねケロ。この子はユニコーンの子供だよ。ユニコーンってあの角が生えてて羽が生えてる馬じゃないケロ。こいつどう見てもただのピンクの変な馬ケロ。これから進化して角や羽が生えてくるのかもしれないねケロ。ポケモンみたいなシステムケロな。ん？どうしたケロか？ケロ？不思議な笛だね。もしかしてこれマリオにくれるんじゃないかケロ？そうなのかい？手に取ってみるケロよ。初めて見る笛だ。一体どんな魔法が宿っているんだろうね。マリオ早速吹いてみるケロ。ん？全然音が出ないな。それただマリオが下手くそなだけじゃないかケロ。失礼なカエルだな。ペケッとケロよ。でもユニコーンくんがくれた宝物だから大切にいただいておこうケロ。何よりもオイラはユニコーンっていう大切な友達を手に入れたケロ。友達の印にもう一回歌うケロ。静かなご飯の森の影から、もう起きちゃいやだとカッコがなく、過去ケロ。